上向きに寝て膝曲げながら足をぐっと上げましょう。お尻まで浮かせると下っ腹に効いてきます。前ももではなくて下っ腹や股関節の付け根を意識して足を上げましょう。膝と膝をつけたまま行うと内ももにも効いてきます。まだ余裕がある人が足を下ろすときに膝を伸ばしきりましょう。かかとは床につけずにもう一度ぐっと持ち上げます。膝の曲げ伸ばしが入ることで一気にきつくなります。しっかり下っ腹を意識して行いましょう。反り腰の人はだいたい腹筋が弱いのでこれだけでも結構きついはずです。少しだけ休憩しましょう。次は両膝を立てた状態からお尻を持ち上げましょう。お尻の筋肉を使って持ち上げる意識です。膝から肩までが平行になる位置までお尻を上げたらゆっくりお尻を下げましょう。上げるときにお尻を使う意識を忘れないようにしましょう。先ほどの種目と同じように膝と膝をつけたまま行うと内ももにも効いてきます。どうしてもお尻の筋肉を使う感覚がわからないという人は手をお尻に当てながらぐっと持ち上げてみましょう。きつすぎてお尻が上がらないよって人は手を使って少しお尻を持ち上げるサポートをしてズルをしても大丈夫です。ズボラストレッチは楽したい人、ズルしたい人を歓迎しています。ちょっと休憩しましょう。次は両膝を立てた状態で左右に倒していきます。倒した時に外ももが床につくぐらいまで倒しましょう。この種目は休憩も兼ねたゆるい股関節のストレッチです。僕が思う反り腰になってしまう原因は大きく分けて3つあります。1つ目は前ももばかり使ってしまって前ももばかりに筋肉がついて前ももが硬くなっている。2つ目はシンプルに腹筋の筋力が弱い。3つ目はヒールをある靴を履くのが当たり前になっていて常に前重心になっている。ちょっと休憩しましょう。次は膝を曲げた状態で右股関節を大きく外回ししていきましょう。足を上げるときは前ももというよりも股関節付け根を使って上げるように意識してみましょう。外開くときはしっかり大きく外に開きましょう。腰が痛いという人は左膝を立てて大丈夫です。反り腰の人は少し股関節が内向きに入っていて内股で横脚の人も多いです。しっかり股関節が外に開くように動かしましょう。股関節回すときにゴリゴリ音が鳴ったとしても痛みがなければそのまま続けて大丈夫です。ちょっと休憩しましょう。僕が解説しているようにストレッチ一つ一つにはそれぞれ意味があります。疑問があればすぐコメントで質問していただければと思います。次は左の股関節を外回ししていきます。股関節付け根を使って足を上げるように意識しましょう。慣れてくるとどんどん回すのが小さくなってくるんですがゆっくりで良いのでできる限り大きく股関節を回すように意識してやってみましょう。股関節がゴリゴリなる人の原因は生まれつき関節のはまり方が緩いか単純に筋肉が硬いだけの可能性が高いです。腰が痛い人は右膝を曲げて行いましょう。最後までゆっくりでいいのでできる限り大きく回すように意識しましょう。ちょっと休憩しましょう。次は両足を上げてお尻を床から浮かせた状態で膝をパタパタ動かしましょう。かかとを裏ももにタッチするイメージです。裏ももと下っ腹の筋肉を使うように意識しましょう。お尻を床につけたままだと効果が半減してしまいます。手を床について少しずるしてもいいのでお尻を床から浮かせたままパタパタ頑張りましょう。まだまだ余裕があるよっていう人は頭から肩甲骨まで床から浮かせた状態で行うと腹筋がかなりきつくなります。頑張りましょう。あと5秒です。まだ先は長いのでサボってももちろん大丈夫です。ちょっと休憩しましょう。万歳するとお腹が伸びるのでおすすめです。
次は膝を立てたままお尻をぐっと浮かせて、そのまま足だけ歩きます。前に出して、後ろに引いてきて、また前に出して、これを繰り返します。お尻を下げないように、お尻の筋肉はずっと力を入れておきましょう。余裕がある人はできる限り前に足を出して、できる限り手前までぐっと引きましょう。15分チャレンジ恒例の最後の10秒サボり OK です。僕も動画の合間でところどころサボってます。多分皆さんにはバレないようにやってるつもりです。ちょっと長めに休憩しましょう。次は内ももと下っ腹に効く足パカです。心の準備だけしておいてください。皆さんに見やすいように少しだけ向きを変えます。ゆっくり足パカしていきましょう。内ももが伸びるなという感覚があるところまでしっかり開きましょう。下っ腹にも効かせたいので、できたらお尻は床から浮かせるようにしましょう。足は内ももが伸びている位置でずっと開いてキープしましょう。お尻も下げないように下っ腹に力を入れておきましょう。きつくて限界だよって人は膝曲げても大丈夫です。腰痛い人はお尻の下に手を入れると腰が楽になると思います。ちょっと休憩しましょう。一回大きく深呼吸して呼吸を整えましょう。次は膝曲げてお尻をぐーっと持ち上げた状態で片足ずつ上げていきます。できる限り高く足を上げましょう。お尻を下げないようにお尻にもぐーっと力を入れておきましょう。もしもどうしてもきついよって人は手を使ってお尻を支えてズルしても OK です。できる限り高く足を上げるとかなりきつくなります。一緒に頑張りましょう。お尻を使う感覚わからない人は手でお尻を触ると動いているのがわかると思います。きつい種目なので最後の10秒サボりましょう。僕は一応トレーナーとして頑張りますが、心の中では一緒にサボってます。ちょっと長めに休憩しましょう。次はかなりきついあぐら腹筋という種目です。深呼吸して呼吸を整えましょう。足の裏同士を合わせて股関節をしっかり外に開いた状態で、頭の後ろで手を組んで腹筋を使ってぐっと起き上がりましょう。腹筋使えている感覚があれば完全に起き上がらなくても OK です。もっときつくしたい人は体の前で手をクロスして行いましょう。めちゃめちゃきつくなります。きつすぎてできないよって人は足を閉じた状態で行っても OK です。多少楽になると思います。上半身をぐっと起き上がらせなくても、少し頭上げるだけでも腹筋使う感覚があれば十分効いてます。頑張りましょう。ちょっとだけ休憩をしましょう。次は膝曲げたまま左足を右足に乗せます。右のお尻を意識してぐっとお尻を持ち上げましょう。右の裏ももとお尻のあたりの筋肉を使っています。反り腰の人は前重心なので太ももの前ばかり使ってしまう傾向にあります。お尻や裏ももは脂肪が溜まりやすい場所なので、しっかり意識して使っていきましょう。筋肉使う感覚わからない人は手で触ってみると動いてる感覚がわかると思います。もしきつかったら最後の10秒サボりましょう。ただサボってほしいわけではなくて、習慣化にするために適度に息抜きをしてほしいという意味です。ちょっと休憩をしましょう。次は両膝立てて右足を左足に乗せます。左のお尻、裏ももを使ってぐーっと持ち上げましょう。ほとんどの人は利き足じゃない左の方がきついと思います。多少手を使ってお尻を上げるサポートをしても大丈夫です。しっかり左の裏ももとお尻を意識して行いましょう。裏ももやお尻の筋肉は日常生活で使うことが少ないので、こうやって意識して使う必要があります。逆に前ももは日常生活でたくさん使う場面があります。自転車を漕ぐ、歩く、階段登る、こんな場面で前ももは使えます。
裏ももとお尻、この種目では意識してしっかり使っていきましょう。ちょっと休憩しましょう。次が上向きで最後の種目です。ドローインといってお腹のインナーマッスルを使う種目です。息を吸って限界までお腹を膨らませた後に、ゆっくり口から吐いてお腹を限界までゆっくりへこませましょう。限界まで吐いてへこませたらもう一度膨らませます。ゆっくり息を吐いてへこませましょう。限界までへこませる。限界までぐーっとへこませましょう。このドローインのポイントは、限界までお腹を膨らませる、へこませるを繰り返すことです。へこませるときはしっかり息を吐き切って、腰と床の隙間がなくなるようにイメージしましょう。どうして自分が反り腰になるのとか、この15分の動画だけやってれば反り腰は良くなるのとか、いろんな疑問があると思います。解決できるようにコメント欄に動画をいくつか貼っておきますので、ぜひ参考にしていただければと思います。日常生活で歩き方の意識としては、小指側に重心をかけずに親指側に重心をかけることと、前重心にならないようにかかとやくるぶしの方に体重をかける意識の方が反り腰の解消にはつながると思います。今日もお疲れ様でした。習慣化したい方はチャンネル登録をよろしくお願いします。僕が2ヶ月でマイナス8キロした方法、無料メルマガ登録でプレゼント。概要欄か固定コメントから無料メルマガ登録すると無料で受け取れます。